Never was an early riser. Used to be an up all night. 父さん、母さん、29年間育ててくれてありがとうございました。二人のように子供ができても好きなことを全力でさせてあげれるように少しずつ成長していきたいと思っています。これからも健康に気をつけて長生きしてください。お父さん、お母さんへ。普段照れくさくて言えないけど、今日は感謝の気持ちを手紙にしたので聞いてください。29年間何不自由なく愛情いっぱいに育ててくれてありがとう。結婚の挨拶の時、前のことは好きかと言ったお父さん、私は改めて深い愛情に包まれて育ったんだなと思いました。I've never known a love like this.